お食事をお持ちしました。ドクター？おはようございます。そういえば、そろそろ1週間ですね。私もそうでした。わけもない不安と焦燥。ちょうど最初の1週間が過ぎた頃です。睡眠不足がひどくて、精神的にかなり落ち込みました。でも、ちょっとしたきっかけですぐに慣れました。一日だけお休みをいただいて、ずっとぼんやりしてたんです。海を見たり、森を散歩したり。今から思えば、自分の中の時間とこの島の時間が、その一日で折り合いがついたんだと思います。次の日からは、あまり辛くなくなりました。あんなに、もうダメって思ったのに。不思議ですね、人間の心って。ドクターも一日くらい、ハメを外してみたらどうでしょう。言われてみればそうですね。朝食の支度をいたします。ナポリ風パスタをご用意しました。ミレイに聞いたら、これが一番日本でメジャーなイタリア料理とのことでしたので。上がりください。どうしました？変なドクター。Thank you.
ちゃったから綺麗にしとかないと。もう少しで終わるからちょっと待ってて。時間かかりそう。うん、もう少し頑張るぞ。Thank you.
Thank you.
長のお孫さんです。可愛らしいお方ですよ。申し訳ありませんが、電話の場所は秘密です。お料理が冷めてしまいますからね。
短い間だったけど、遊んでくれてありがとう。私、楽しかったよ。もう、これで思い残すことはないかな。私、もうすぐこの島から出ていくんだ。だから、ドクタともお別れしなくっちゃ。結婚しなくちゃいけないの。違うよ、本当のことだもん。会ったこともない候補者ってのがいるの。何？どうしたの？お嬢様なんかじゃないよ。私のは違うと思う。血のつながりを作るためかな。言ってもわからないと思う。ダメだよ、わかんないよ。どうして？あたしのことそんなに気になる？あたしが危なっかしいから？他の子よりも？ミレイの方が胸大きいよ。ディアナの方が可愛いよ。クリスの方が美人だよ。それでも、え？キャー！おいしすぎるそれ！
屋の女の子は神様に一番近い場所で生まれたんだよ。世界一純情なんだから、はっきり言ってくれなくちゃ嫌。待って、やっぱいいや。明日に取っとく。いいのいいの、よく考えたらこれってずるいよね。私だけじゃないもん、他の子だってドクターのこと。なんか変な話になっちゃったな。誤解しないで、ドクターを悩まそうとしてこんな話をしたんじゃないの。私本当に楽しかったから。こんなのここに来て初めてだった。あなたと会う前は笑うことだって忘れそうだったんだから。だからお礼だけは言っておきたかったの。どうしても。